植物の葉では日光のエネルギーによってデンプンなどを生産しています。この働きを光合成と言います。植物の葉に光が当たると二酸化炭素と水を材料にしてデンプンなどが生産されます。この光合成には光が欠かせないことを実験で調べてみましょう。アルミ箔を使って葉の一部に光が当たらないようにします。これを1日日向に置きます。摘み取った葉をまずお湯に入れて柔らかくします。十分柔らかくなったら温めたエタノールに入れて緑色を抜きます。色が抜けたら再び葉を水に入れて柔らかくします。そして溶素液に浸します。溶素液はデンプンを青紫色に染めるので青紫色になったところは光合成が行われたところということになります。次第に色づいてきました。しかしアルミ箔で光が当たらないようにしたところは白いままです。光合成は光がなければ行われないということがわかります。